ハンズオフ岡島、そこからさらにアタック、高橋のコーナースリー来た、これです、これです、この人の持ち味。斉藤が奪います。残り30秒切る。ここも高橋のシュート決めた。残り時間2分40秒切ります。柳川から高橋、エルボーからジャンパー決めていった高橋。ディフェンスを変えましたね、ゾーンですよね、はい、ここは高橋光平、高橋光平持ち味はスリーポイントだ、決まりました。同時にということでかなり大変なところもあると思いますけども、うん、あ、うん、高橋のスリーポイントきた、ね、うん、はい、岡島がついているところ、はい、仕掛けていく、そしてフォローした高橋、はい、今日5点目、はい、出る岡島スピードなんですよね、スイッチナイスパスですね、そして再びキックアウトからコーナースリーだ、はい、高橋2本目、しっかりと体張ってましたね、そしてピークのアタック、ね、はい、ノーファー、かなり激しいディナイがありました、はい、白戸と長谷川のところです、そしてポップポンプフェイク、そこからアタック、さらにインサイドの合わせ、高橋沈めた、完全にポジション取りしますからね。あ、得意のキックアウトからのスリーポイント、はい、リバウンドはピンケ、さらにコーナーに展開、高橋のスリーポイント、きた、ロブパス高橋に対してどうか、いやよく見てましたね、た今ミスマッチになってましたからね、そうですね、ピンケ、高橋光平、ハイパクールがしつこくディフェンスに当たっています、献身的なディフェンス決まりました。高橋克実、ハイパクムール、高橋のディフェンスです、ブロックしましたね、はい、ピンケから岡島、なんとか点差を縮めたいところで高橋のレイアップ決まりました。ボールをこぼしてしまった、奥田のアタックブロックショット高橋、もう一度もらい直しました、石工藤が中につないだ、高さがある高橋光平、高橋光平決め切りました、失礼、アウトオブバンズです、高橋サイドステップからバンクショット、あ、ステップインしての2、高橋も決めてきた、鈴木から高橋光平、右のウィンから高橋のスリー、今日なかなか山形スリーが、しかし本当に両チーム最後の最後まで戦いことをやめません、しっかりとその戦いを目に焼き付けたい、高橋のジャンパー、高橋、そして岡島、スリーポイントを狙ってきました、おー決めてきました高橋光平、昨日は得点なかったんですが、